はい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 、伊勢志摩の釣りです。よろしく。今日は那智の港にアオリイカ釣りに来ております。志摩半島最大級とされている波切港の釣りポイントですが、皆さんよかったら参考にしてみてください。おお、ベラだベラだ、ベラを釣ったんだ。志摩半島最大級とされている波切港の釣りポイントですが、皆さんよかったら参考にしてみてください。堤防の先の方ではアジ、アオリイカ、グレなどを釣っております。昨日釣ったアオリイカと同じぐらいの大きさやな、これ。昨日釣ったやつと同じぐらいの大きさや。今日の結果、アオリイカ7匹でしたよ。アジもサビキでたくさん釣れましたよ。皆さん最後まで視聴ありがとうございます。よかったらチャンネル登録もよろしくお願いします。それじゃあ今日はこの辺で終了します。また会う日までさようなら。